隈重信と立憲改進党の設立。イントロダクション。皆さんは大隈重信という人物をご存知でしょうか？彼は明治時代の日本の政治家であり、立憲改進党の設立者としても知られています。今回は、ずんだもんと四国メタンの対話形式で、大隈重信と立憲改進党の設立について掘り下げてみましょう。大隈重信について。大隈重信って誰なのだ？大隈重信は明治時代の日本の政治家で立憲改進党の設立者よ。彼はまた早稲田大学の創設者としても知られているの。その他にも彼は日本国内の教育制度改革や経済政策にも大きな影響を与えたのよ。ほほう、それはすごいのだ。でもなんで彼は政治家になったのだ？大隈重信は日本が近代国家になるために必要な改革を進めるために政治家になったの。彼は自由と民主主義を深く信じていて、それが彼の政治活動の原動力だったのよ。なるほど。でも彼が政治家になるまでの道のりはどんな感じだったのだ？大隈重信はもともとは尊皇攘夷思想を持つ士族の出身で、幕末の動乱期には西郷隆盛と共に活動していたの。でも明治維新後は西郷と意見が合わず、自分の道を歩むことになったのよ。立憲改進党とは？立憲改進党って何なのだ？立憲改進党は大隈重信が設立した政党で、日本の政治の近代化を推進したの。この党は皇室から政治権力を移すことを目指し、議会主義を前進させたのよ。皇室から政治権力を移すってどういうことなのだ？それは政治の決定権を皇室から民選の議会に移すことを意味するの。これによって政治はより民主的になって、国民の意思が反映されやすくなったのよ。なるほど。それなら議会主義がどうやって進んだのかも知りたいのだ。実はそれは立憲改進党の設立によって大きく進展したの。大隈重信は議会による政治のチェックとバランスを大切にしていて、そのために立憲改進党を立ち上げたのよ。まとめ。大隈重信は日本の政治に大きな影響を与えた人物であり、その功績は立憲改進党の設立にも見て取ることができます。政治の近代化を推進し、議会主義を前進させた彼の思想は、今日の日本政治にもつながっています。彼の生涯は、自由と民主主義を信じる強い意志と、それを実現するための行動によって特徴づけられています。今日の動画はここまで。最後まで見てくれてありがとうございました。このチャンネルでは、日本の侍に関する情報を5分以内の短くまとめた動画を毎日投稿中。日本の歴史に興味があるなら、チャンネル登録や他の動画も見てみてね。